してボックスそしてこういうやつ。そしてこっちにこういうのが2個。そしてここがこれですね。それちゃん、この横に立って高さでどんなもんなんか。鳥ちゃんの頭半分ぐらい。フィートぐらいですか。ああ、そうやわな。と、あとベンチ状のもの、そして真ん中にこういう初心者に優しそうなものがありますね。これもこういうカーブ、これの連続のがあそこの G スケートにありますね。なんとここは階段で